こんにちは。DIY をめぐる家族の冒険チャンネルのイルカです。これは亀さんのスマホです。Galaxy S10 です。今日は格安 SIM で機種変更した時のドタバタ話です。笑い話ですね。私も亀さんも還暦を過ぎまして、初老と言いますか、ほとんど老人の域ですね。多くの老人にとってですね、全てとは言いませんよ。中には違う人もいますが、多くの老人にとってはもうその格安 SIM で契約したり、機種変更したり、そんなことはもういろんな、たくさんのハードルがあると思います。おのぼりさんみたいなもんでね、右も左もよくわからず、右往左往してしまいます。そんなあだ話ですが、よろしかったらお付き合いください。まず、格安 SIM の契約なんですが、これは実は今から5、6年前にすでにやっていたんです。2014、5年です。それ以前はドコモのガラケーだったんです、2人とも。しかしその頃、世の中がガラケーからスマホに移行する時期で、新しい機種といえばですね、ほとんどスマホばっかりだったんです。ガラケーいつまでも持っててもですね、電池の持ちも悪くなってくるし、どうしても機種変更したかったんですが、ガラケーでしたら2人合わせて月々4000円ぐらいだったんですが、スマホにするとですね、当時それが突然倍ぐらいになって、1万円以上になったりすると2人合わせてね。それも話せば長いのでやめますが、結局2人ともドコモをやめて、私は日本通信の B モバイルですね。で、かみさんは IIJ ミオにしました。それだったら、どちらも2000円ぐらいなので、ちょうどナンバーポータビリティもできるようになってたんで、電話番号も変えずに、そのまま、月々2000円ぐらいでスマホが使えるようになりました。スマホは当時としては、ちょっと古いぐらいの機種をヤフオクで買いましたね。Galaxy S5、1万円ぐらいで買ったんかな。2人とも同じ Galaxy S5 にしました。その後私はですね、エクスペリアにしたり、何度か機種変更しましたが、かみさんはずっと Galaxy S5 のままだったんです。それはさすがにね、だいぶ古くなってきましたんで、バッテリーも弱くなってきて、交換用のバッテリーも、品薄になってきたというか、もう全然売ってないんでね、そろそろ機種変更しないといけないなということになりました。それでヤフオクで買ったのがこの Galaxy S10 ですね。最新機種は Galaxy S20、20ですが、ヤフオクでもね、それはあんまり出てなくてまだ、出てたとしても7、8万から10万ぐらいするんで、5G もできるってことですが、高すぎて10万円もね、そんな、花からそんなことは考えていませんでした。それで、一つ前の S10 を物色してたんですが、それでも程度の良いものは4、5万はしますね。結構高いもんです。しかもいろいろわからん言葉がよく出てくるんですね。基本的に SIM カードって大体何のことですかっていうんですが、それは電話番号や契約内容が書き込んである IC カードのことです。最近の機種に使われている SIM カードっていうのは、ナノ SIM っていう、マイクロ SD よりまたちっちゃいぐらいなんか同じぐらいか、そんなちっちゃいちっちゃい IC カードです。ドコモとか au のショップで機種変更なんかしたときは、勝手にお店の人が入れてくれますんで、そんな SIM カードなんて見たこともなかったですが、格安 SIM っていうのは対面が一切ないので、自分で SIM カードを入れたりしないといけません。もちろん、はめるだけなんでね、そんな難しいことはないんですが、しかし、初めてやるときはね、かなり戸惑います。その他にも、わからん言葉があって、SIM ロック解除とか、SIM フリーとか、海外 SIM フリーとか、なんかよくわかりませんが、SIM フリーなら問題ないだろうと思って、それにしました。実際は SIM ロック解除というものだったと思います。ネットワーク利用制限丸三角ペケとかいろいろあるみたいですが、これはね、丸でないと具合悪いだろうと思って丸のやつを選びました。で、あとは、元ドコモの端末なのか、元 au の端末なのかで少し値段が違うんですね。なんでやろうか、ちょっとよくわかんないですけども、au の方がね、2、3000円安いんですね。それで、これはね、au の端末です。au の端末にしました。それでもね、
4万円以上したんですよ、これ。ヤフオクで買っても。それで高い買い物でしたが、しかしね、カメラがね、いいですね。ちょっと高いけど、値打ちあるかなと思って、これにしました。ヤフオクで買ったギャラクシー S10 が送られてきました。本体だけやな、これ。完全に本体だけやね。ツルツルや。どこに何挿したらええねん。ツルツルや。タイプ C や。とりあえず充電しなあかんのちゃうか。100均で買ってきたタイプ C の USB コードで充電します。実はタイプ C を使ったことがなくてよくわかりません。これは向きがないみたいやな。絵が描いてある方が一応表に向けたらええんかな。なんか最後まではまらへんな、これ。これちょっと開いてるやん。これこんな力いるもんか、これ。結構力入れてって。これ以上やったら潰れるのちゃうの。大丈夫？もうやるで。いや、これ硬いで、これ。ほんまに硬いで。え入った。あ、できた。できた。こんな硬いの？70%。やっとできた。アマゾンに注文していたカバーとフィルムが届きました。保護フィルム、フィルム。カバー。違う。いや、これあかんやん。なんで？ギャラクシー S10 ケースって書いてある。 S10 ケースやのになんでごそごそ。カバーはぴったり合ってる。これ絶対間違えてはるて。なんでやろな、フィルムは間違ってへんのにな。これはダメです。返品して再注文しました。どっからシム入れんねん、これ。シム入れるとこ。ここや。ネットで見たけど、ここの穴になんかピン刺さなこっちの方なんやな。い。ピンはついてなかった。もうこれ本体しかないからな。爪楊枝やったらそんな潰れることないやろ。爪楊枝入れるで。なんか硬いな。開かへんな。これ以上力入れたら潰れそうやな。爪楊枝開かへんな。開かへん、どうすんの。安全ピンとか先とんがってるし危ないやろ。シムピンっていうん。シムピンみたいなのあれ全部とんがってないかな。ええんちゃうか。よいしょ。よっ。これでだいぶ硬いな。硬いな、これ。こんなええのこれ。2ミリぐらい入ってんな、これ。3ミリぐらいかな。ええのこれ。なんかちょっと硬いで。硬い。潰れそう。潰れそう。潰れたらどうしよう。4万円。硬い。硬い。怖いな。これまっすぐ入ってる？まっすぐちょっちゃうか。これでまっすぐか。いや硬いわ。もうええわ。あ、開いた。開いた。あ、開いた。よかった。なんか硬いな。いちいち壊れそうやな。もうこれ何やこれ。なんかヒョロヒョロってなんか出てるで。ええけど、まあこんなぐらいいいか。なんかビニールのカスみたい。それでもピッて取ったらビヨーってなんかそうか。いきそうです。残しとくか。この Galaxy S10 は au の端末です。IIJ は au 回線の SIM も扱っているので、それを注文しようと思ったんですが、そうすると電話番号が変わってしまうらしいんです。つまりナンバーポータビリティ制度が使えない。これは全く想定外でした。
違う会社同士ならば SIM を変えて同じ電話番号でいけるのに、同じ会社の中で別の回線の SIM、つまりこの場合ドコモ回線から au 回線に回線を変えると電話番号が変わってしまうということなんです。でこれは電話のサポートで確認しました。法律でそうなっているということなんです。なんとも不条理なんですが、そう決まっている以上仕方ないです。au 回線を使うことは諦めました。しかし SIM フリーということなので、ドコモの回線でもこの au の端末が使えるはずです。それなら電話番号を変える必要もありません。問題は元 au のこの Galaxy S10 がドコモ回線の SIM で使えるかどうかということなんですが、これは IIJ の動作確認端末にはありませんでした。電話のサポートで聞いてもそれは使えるかどうかわからないということでした。ヤフオクで4万円も出して買ったのに、もし使えなかったらどうすんやということで途方に暮れたんですが、こうなったら対面しかないと思って京都駅まで行ってヨドバシカメラの格安 SIM 売り場に行って、そこにいる人に聞いたんです。そしたらやはり公式な見解としてはわからないということでした。それでも食い下がってその人に個人的にどう思いますかと言ったら言わないみたいな、文句絶対言わないので教えてほしいと聞いたら、多分大丈夫だろうということでした。しかし au の端末の電波の帯域がドコモの回線の帯域と一部一致していないので、特に田舎では使えないところもあるかもしれないということでした。多分使えるということなので、本当にドコモ回線の SIM が使えるかどうか、私のエクスペリアに入っている B モバイルの SIM カードで動作確認をします。実はエクスペリアはドコモ回線の端末です。それでエクスペリアの中に入っているのはドコモ回線の SIM です。それを入れてテストしてみます。ここやな。これ。おおおなんでこれをこれ B モバイルのやつ、これをこっちに入れます。これ電気切らなあかんな。こんな感じ。モバイルネットワークの APN を設定すると。でまずこれ Wi-Fi を切ると。その状態でネットが見られるかどうか、ネットが映ってるということやな。4G でネットが見られていますと。ちなみに家の電話にかけてみようと。あなたなった。つながるよ。au の端末でドコモ回線は使えます。使えへんならえらいことやね。ただこれは田舎行った時にどうなんかっていうのがまだ今のところここでは分からへんな。うまくいきました。元 au の Galaxy S10 でも SIM ロック解除さえできていればドコモ回線の SIM が使えるということがはっきり分かりました。そしたら電話番号も変えずに SIM の大きさだけを変更すればよいので IIJ でドコモ回線のナノ SIM の注文をしました。 SIM カードが届きました。封筒自体は A4 が入る大きなものです。ナノ SIM なので小さいはずです。この中にちっちゃいやつが入ってるんです。どこに入ってるんです。ほんでほんまに必要なもんが一体どんだけの大きさね。これや。多分追って取り出すのだと思います。マルチシムか。マルチシムというもので
すべての大きさに対応するものです。ハサミでって書いてないよ。パキって、ああよかったその金属部分が割れたら終わりや。これをまたえ、ちっちゃいのくり抜かなあかんわけ。怖いなあ。なんかお祭りのガムを貼りあれいつも最後パキって割れんねや。この一番ちっちゃいやつやな。一番ちっちゃい。うわ怖っ。これでどっか溝に落ちてなくなってもうたらどうすんねん。なんかこれ安けない。安けないな。それまっすぐ入れなあかんで。斜めに入れたらごっつ。それマイクのとこさしてへんやろな。マイク潰れてマイクのとこさ。違う。まっすぐやね。まっすぐやね。うわどう？余った。そう。ほんまにちゃんと余ってる。でこれもまっすぐ入れなあかん。設定で検索で APN。でこれ押す。APN でね。でまたこれ押す。もう一遍押すんか。で追加やな、これ追加。 APN。はいはい、ここからはもう設定から APN を検索して APN 設定をします。設定の内容は同封されている紙に書いてあります。IIJ のホームページにも書いてあると思います。全部書き込んだら保存します。まず Wi-Fi を切る。Wi-Fi 切ってる。で、ブラウザーかなんか開いて、Chrome でいい。で、繋がってたら、LTE、OK。で、電話かけてみようか。はい、電話かかった。どうして止めんのこ止め方わからへんの？吸ったもんでありましたが、元 au の Galaxy S10 を格安 SIM で使うことができました。はい、機種変更終了。おめでとうございます。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは今日はこの辺で失礼します。